好きなウルトラマンを教えてください。ウルトラマン太郎です。じゃあ、この怪人は不採用。好きなウルトラマンを教えてください。ウルトラマン太郎です。じゃあ、この怪人はシェルター。この怪人はアストロモンス。この怪人はオカリアン。この怪人はフライングライドロン。この怪人はガラキング。この怪人はドロボン。ナビドッグがウルトラの父から与えられた称号はウルトラ7番目の兄弟、王子、ウサギ、ディズニー。この3つから連想される宇宙人はわんぱく宇宙人ピッコロ。採用。